ーカルギターがユイさん、キーボードがマルジュンさん、ベースがマフマフさん、ドラムスがミサッチャンさんという4人組になっています。まず今日はフラワーブルマの曲を歌ってるんですけども、あまり何も考えずに自分はこのボーカルのユイさんの声にはもうちょっと暗いところでもちょっと気になるなと思って、ちょっと時にああのユイさんじゃないかと思いました。ケリーとかの、あとユイさんでソロ活動をしてらっしゃいました。大文字で YUI のユイさん、2019年にソロ活動を発表しまして、2013年にこのフラワーフラワーを結成しました。でこのフラワーフラワー4人組って言いましたけども、非常にこだわりのある編成の仕方をしたんだそうで、イメージバンド組もうぜって言ったら何かいいから、じゃあこういうふうにやろうって雰囲気なんですが、ユイさんは違いましたね。実際にこれがやれる人じゃないとダメだっていう、あとバンドっていうものありきで夢が叶えられる実力者しか入れないっていう気持ちでこの3人を選んだんだそうです。だからでしょうね、もう何でしょう、完璧と言ってもいいような完成度の高いサウンドを聞くことができます。今日そのフラワーフラワー8月19日にリリースする花歌という曲をお届けするんですけども、花歌っていうタイトルの通り心が軽くなる、聴いててすごくいい気分になる曲になっています。明るい声と素敵